こんにちは、速稼塾の久保です。iPhone の13っていうのがね、もうちょっとで販売されますね。でまたね、便利で画像も良くて、なんかいろいろとリニューアルされてバッテリーも長持ちするようになると思います。テクノロジーってこうやってね、毎年毎年一日一日進んでいくんですよね。私がネットビジネスを始めた頃、8年前になるんですけども、 iPhone は 3GS だったと思います。画像もね、今に比べたら当然良くないですし、音声も良くありません。で、YouTube をアップロードしようと思っても、ワンタッチでポンってわけにいかなかったんですよね。で、結構ね、操作も厄介でした、あと、私たちユーザーの習熟度もなかったんで、機能がついてもよく分からなかったんですよ。だから使わずに済んでいたことが結構あるんじゃないかなと思います。で、メルカリ、アマゾン、ヤフオク、この辺もね、その時はやっぱりね、ノウハウもあんまりないですし、ノウハウを売ってる人もあんまりないし、ノウハウを売っていてもね、販売してる方もスキルがそんなになかったんで、今考えると、いや本当によくあんなものをね、売っていたな、買っていたなという風なレベルです。今はとっても手軽でやりやすくっていいんじゃないですかね。通信回線も当然いいですからね。だから作業がバリバリこなせるんですよ。私が始めた頃に、大体動画を撮るって言ったらね、カメラ構えてこうなんか撮影するじゃないですか。で、それをパソコンに取り込んで、そこからアップロードなんですよ。ものすごくめんどくさかったです。だから参入障壁が高かったとも言えるんですけども、そういうね、動画一本上げるのもむちゃくちゃめんどくさい時代に始めてますからね。だからよくね、あの時やれたなと思います。よく続けたなってなと思いますね。今は本当にね、簡単なんですよ。何もかもワンタッチで、ユーザーが思い立ったらすぐにその思ったことを実現できるようになってます。パソコンもそう、スマホもそう、格段に進みました。まあ、だからその不自由な時代からやってきた私に言わせると、もうね、やればやるほど加速度をつけて簡単なもんですから、段取りがいいわけですから、すごいね、作業とそれから、成果物っていうのは速度を増して作れるようになってきたんですよ。だからね、不思議なのは、ここ2年3年で始めた人がなんでね、続かないのかなってことなんですよ。で、やめる、やめないっていうことね、花屋のおばさんも言われてましたけども、多分ね、やめるっていうことになると、ほとんどの人はやめてないと思うんですよ。ただね、やっていると言えるほど頻度が高くないんですよ。私はやればやるほどどんどんテクノロジーが進化して、自分のスキルもアップしていくんで、ものすごくやるスピードがガーって速くなるんですよね。例えば1日にこの YouTube の動画のやり取りも、当時はね、10本とか20本がやっとだったんですけども、今は4、50本とか、場合によっては100本近く1日にやるんですよ。特に YouTube ってのは、 YouTube をやりながら何かができる、もっと言ったらね、何かをやりながら YouTube ができるってこともあるんで、マルチタスクにむちゃくちゃ向いてるんですよ、 YouTube は。最近私ね、セルシオドライブ動画結構上げてるんですけども、運転しながらカメラ回してるだけでもう YouTube は完成なんですよね。すごく簡単です。カメラを設置してポンと押すだけです。場合によってはライブ放送これからできるんで、ライブ放送もドライブしながらできるわけですよね。何をしながらでもできる。で、大和くんの子育てをしながらでもライブ放送やりました。だからね、何でも24時間やりながら稼げるんで、もしくは自己表現できるんで、やっぱ本当にすごい時代だなと思いましたね。片手でライブ放送ね、1秒でライブ放送開始できるわけですよ。ライブ放送はすでにアップロードの必要もないということなんですよね。はい、じゃあここまでまとめてもう一回申し上げますけども、8年前に始めた私から言わせれば、もう今ね、すごくやりやすくって、もうとにかくね、発信の回数とか稼ぐチャンスを増やしまくれるんですよね。ものすごい速度で走れます。8年前が自転車しかなかったに例えると、今年は新幹線や飛行機が使えるよっていうぐらいなんですよ。でもここ何年かで始めた方は最初から新幹線なんですよ。最初から飛行機なんですよ。でも
あんまり飛ばしてないんですよね。何なんでしょうね。最初から簡単なものがあるのに、ほとんどできてない。むちゃくちゃめんどくさい時代を生き抜いてきた私たちは、ああ、昔からこんなんあればなーと思いながら今使わせてもらってるんで、ものすごい頻度で利用できますよね。うん。そして、やめるやめないという、まあ、二元論になると、ほとんどの人はやめてないと思うんですよ。ただやってる頻度がね、本当になんかこう、日弱いというか、うん。なんか二日に一度とか三日に一度とかね。そんなんで、毎日切れ目なくやってるベテランに、どうやって叶うんですかってことなんですよね。うん、心配になっちゃいますよね、そこら辺もね。うん。もっともっとガンガンやってくれればいいのになぁと思うんですよ。さあ、それでね、何をこれから私が言おうとしてるかってことなんですけども、これから特にですよ、作業の数の時代になってきます。結局は最初は参入障壁が高かったんで、やれば勝てたんですけども、今やっただけでは勝てません。もうね、どのぐらいやってるかという密度のレースになってきます。1日に10やる人と1日に20できる人、1日に20できる人が基本的に勝っていきます。1日に30できる人、この人が勝ちです。露出頻度が高ければ高いほどザイオンス効果、その他の効果をね取り入れて、その人は一等血を抜く存在になるわけなんですよ。さあ、その中で片手間でやる人、どうやって勝つんでしょうか。何かが忙しい人、ちょっと難しいんじゃないですかね。でそういうのがね、 YouTube に関しましては正直にチャンネル登録とか再生数に現れますね。もちろんその動画の内容、質にもよるんですけども、うん、やっぱり駆け出しの頃はね、たくさんアプローチしないとなかなかですよね。で私の場合はやっぱこう初期から中期、2013年から2015年6年この辺りがね最も最盛期でしたね。で稼ぎもむちゃくちゃありました。で隠居してからは再生数を狙ったりとか、それからファンの獲得を狙ったりとかっていう要素がなく、すでに私と関係がある人に向けてのメッセージに集中してますんで、どちらかというと新しく私の動画に触れた方は次の動画を見なかったりするんじゃないかなと思うんですよ。つまりトークがですね、以前は You, We, I というテクニックを使ってました。それは視聴している皆様とか、初めて私の動画にタッチした方の立場を想像して、つかみを話し、そして私との共通点を話し、最後私の言いたいことを言うというね、テクニックですね。でも最近はですね、目の前にいる人が、例えばこの動画だったら、花龍馬さん、一人なんで、花龍馬さんにメッセージを送る。花龍馬さんが目の前にいると思って会話してるんですよ。ですから、冒頭の1分くらいで、花龍馬さん以外の人は、ほとんど意味が分からなくって、なんだこりゃと思って離脱するはずなんですよ。で、そういう作り方に変わってきました。でもこれは、最初からこれをやるとね、ファンが増えなくて、頭を痛めることになるんで、こういう動画は、最初からあんまりやらない方がいいんですよね。でも、私の使い方としては、動画ってのは、一人の人にメッセージを送るツールに、すでになってるんですよね。はい、それでね、ちょっとね、こぼれ話でございます。私は5年前から隠居してですね、いろんなことがあるけども、毎日朝口とか倉敷の方にザーッとね、笠岡を回って海沿いをドライブするんですよ、家族と一緒に。これにほとんど日課です。どんな日でも行きます。そうすると大島っていう地区がありましてね、そこにタコ丸さんっていうね、たこ焼き屋さんがあるんですよ。でそこで一旦休憩をして、たこ焼きを買ってね、で食べてぐるっと回って帰るわけなんですけども、このタコ丸さんとやっぱ仲良くなりますよね。そうするとね、私が別にアピールしたわけじゃないんですけども、ある日、あ、久保さんって YouTube やってるインフルエンサーの方なんですね、すごいっすね、というふうに声をかけてもらえるようになります。そしてメールアドレスが私公開されてますから、メールでメッセージが来るんですよ。今日も来てます、ご主人と奥さんそれぞれから。まだ見てませんけどね、まあ、こういった縁ができるんですよ。で、昨日のことなんですけども、実はこのお二人の方がね、私がたこ焼き屋に行ったら呼び止めてくださって、実は YouTube を使って活動したいんですよ。ちょっと教えてもらえませんか？そっか塾。ちょっと案内送ってくれませんか？っていうふうになってるんですよね。まあこれは別に私としては珍しいことではありません。何かをすれば、
まあ、熟成にあたるというかね、私の場合はリアルの活動の中でも熟成をたくさん積み上げてきましたね。それこそ今回は、たこ焼き屋さんですけども、まあ、コンビニに行ってもコンビニの店員さんに申し込まれたりとかね、さすがに道を歩いていて、あ、久保さんだっていうことは今までそんなにね、2回か3回ぐらいしかありませんけども、それでもね、2回か3回ぐらい出てきてるんですよ。YouTube の方ですよねとかね、あ、よく見てます、 Facebook されてますよね、こんな感じですよね。露出が多いとリアルな世界にレバレッジが効いてくるんですよ。これはね、私がね本当に望んだことであって、テレビ、雑誌、ここで有名人になることはまあ不可能です。でも YouTube を通じて、 SNS を通じて、インフルエンサーとして地元の人に顔を売ることはできるんですよね。ただし相当な頻度じゃないと実現しません。私の場合はそこにタッチしているということなんですよね、最近はね。だからこれが続けることの、その速度をむちゃくちゃやることの、まあたどり着くところなんじゃないかなと思います。だからね、もうね、ここまで行くとちんたらやってたらね、私には勝てないかなと思います。私とレースとしてやってるわけじゃないです。私は幸いにして隠居してますんで、誰とも競ってませんし、私が積極的に商品を売るフェーズはもう終わりましたんでね、今は完全に投資で暮らしてますんで。で、投資もね、暗号通貨のことを話して終わろうと思いますけども、暗号通貨を今話したんでもう遅いですよね。暗号通貨の売買で利益を得ることは今の税制ならもうね、不可能ですよね。暗号通貨ってのは2015年頃に仕込んでおいて、今利確するときなんですね。今、来年、再来年、どこで利確しようかなというふうな利確ポイントを見ているだけなんですよ。そして2015年当時に購入した1万円とか10万円の当時聞いたこともないような暗号通貨、今で言うとイーサリアム、リップル、こういったものが今数百万から数千万という富を与えてくれてるんですよね。決済すればね、売るってことなんですよ。だから数年前に仕込んでいた我々が売るわけですから、今は買う人っていうのはその我々が売ったものを高値掴みしてるっていうことなんですよ。だからね、相当なお金持ちじゃないと今は単なる高値掴みが続くだけというふうに見えていくのが、やっぱりね、早く始めていて有利だなと思うところですね、暗号通貨。まあ投資をやるなら FX ならね、いつでも勝負できますからね。いくら高くてもいくら安くても FX はすごくやりやすいんでね、 FX からやっぱり始めた方がいいのかなと思いますね。暗号通貨はね、今買うっていう選択肢はもうないんじゃないかなと思いますね。これほど値段が上がってしまってね、イーサリアムなんて1万2万の時に買わないと、ビットコインもね、2万5万の時に、悪くても10万の時に買っておかないとって感じですね。まあ、カルダノはね、0.2 円の時に買っておかないとみたいな、そんな感じですかね。もう全然見えてるところが、最近ここ何年かでやってるところと違うのかなと。要するにこの何年かで始めた人、 2,3 年で始めた人ね、ネットビジネスとか情報に入った人は、今から始めてむちゃくちゃ有利なのはテクノロジーがものすごく進化してるんで、もうたくさんやるだけなんですよ。で、暗号通貨今手を出すと、この 2,3 年で手を出すと痛い目に遭う確率が高いというところですかね。でも大体逆をやっちゃうんですよ。で、作業の頻度は、なんかいまいちそんなにたくさんあるわけじゃないと。で、YouTube にしても、YouTube のアップロード本数が、そんなに1日10本とか20本とかは、まあ、なかなか上がらない。よくて1日1本2本みたいなね。それで継続みたいな、ことを言っちゃうというね。さすがに1日にね、2、3本じゃ、継続にならないですよ。相当質のいい動画を撮れるのは別ですけどね。で、暗号通貨は手出さない方がいいのに、暗号通貨ね、買っちゃったりするわけなんですよね。なんでだろうなんでだろうみたいなね、感じですよね。まあでも、何かには繋がるんじゃないですかね、そういったものも。何かには繋がるんじゃないかなと思うんですね。
稼ぐってことからは遠ざかるかもしれないけどね、何かにはつながるんじゃないかなと思いながらの今日の放送でございました。はい、じゃあまあカードがいっぱいねテーブルに並んでましたけども、カードの転売もねものすごく手間がかかると思います。きっと今からカードの転売始めようとする人は花井龍馬さんのノウハウがあった方が一気に駆け出すことができるんじゃないかなと思いますよね。数年前はね一人一人自分で編み出せばよかったんですけども、今はねノウハウを買った方がもうすぐに始めれて、何がミスなのかどうしたらやばいのかってことが分かりますんでね、すごくいいと思いますね。今こそコンテンツ販売の時代ではないかなと思って今日の放送終わりです。いってらっしゃい。